何してますか？何もしてません。ショールームしてます。手持ちで。こんにちは。とても日差しに当たっております。そうです、今日は公園でございます。はい、こんにちは。今日は何日だ、11か。早いですね。1月ももうすぐ経ちました。こんにちは。お正月は今日まで。マジ？ちょっとあまりね、そういうのがちょっと疎いので。はい、でもなんか、街中がもう恵方巻きのなんかポスターが貼られてて、そう、あれもう豆巻きみたいな、もう豆巻き来るんかと思いながら、いやでもマジで恵方巻きのポスター貼られてたんや。だからもうあの月感覚がおかしくなる。あれもう2月みたいな、あれみたいな、さっき年越したくねみたいな感じの感覚だったんで。私毎年、昔は結構食べてたんですけど、恵方巻きは。最近は食べてないね。今年はどこを向いて食べるのでしょうか。毎年そういう話してると思うけど、恵方巻き食べるとき喋ったらダメなんだよね。なんでやろうね。喋りかけちゃうよ私。黙って食べられるからな。東北とむず、東北とむずえくね。東北と東の北ってことですね。東の北の東側で食べるってことですよね。東の北の東側むずない。東の北の東側だから、あの時計で言うと、12が北だ場合、2の方向を見て食べるってことですよね。
そういうことですよね。2か11か2を向いて食べればいいということで、時計で言うと2か1を向いて食べろということですよね。2かな、 2？ いや2だね。いや2と3の間2かな、2だよね。 OKOK、 そういうことよね。2でいいのね。 OKOK、 任して。正解でしょ、大正解だよ。任してよ。こんにちは、皆さん、こんにちは。北と東の真ん中なら2ですね、はい、頭いいところ出ちゃいました、ちょっとね、すみません、すみませんね頭いいところがちょっと出てしまいましたが、ちゃんと意外と分かるよ、そういうのは。はい、東西南北得意だから、どこ向いてるのか分かるので。アイリーに聞いても多分わからんで。太陽はどちらから昇るか太陽は西から東、東から西、いや東から西ですか東からにしようね。っていうね、ちょっと冗談を交えつつ、バカボンの歌って何？バカボン、みんなバカボンバカボン言うやん。詳しくない。何、バカボンの歌ってしゃべったら意味わかるかな。バカボンに似てるね、やめてやめて。え、バカボンはわかる。おじさんだよね、不陽気なおじさん。バカボンのパパか、あれは。それパパ、ごめん、陽気なおじさんしかちょっと知らないわ。バカボンっているの？バカボン分からんわ。バカボンのパパしか顔出てきません。どんな顔してたっけ、調べてみるね。ペがくるくるしてるね。わけわからんくなりますね。ダメだね。普通の子。
浴衣着た太い男の子、浴衣着た、全然想像できない。パパの印象が強すぎてやばいね。顔はバカンボンのパパを可愛くした感じ。ちょっとわかりません。詳しくないので。あ、バガボンでさ思い出したけど、浦安鉄筋家族っていうやつ知ってます？皆さん。それの実写版っていうの、多分漫画があると思うんですけど、実写版を見て、そうめちゃめちゃ面白かった。半分ぐらいしかまだ見てないけど、私はめっちゃ好き。そうレナさんが出ててびっくりして、おレナさんだと思って。そう、そうそう、水野美紀さんがお母さん、お母さん役、めちゃめちゃ面白かった。そうそうそう、レナさんが出てて、こんにちは。ちなみにボートレース大村がバカボンとコラボしてる。そうなんだすごいね。大村って長崎でしょ。ね、ボートレースも面白いよね。そういう地理は強いね任してくださいよ。大村が長崎ってよく知ってるね。知ってますよ、私は何でもね。そう、意外とボートレースもたまに見ます。たまにね、面白いのでたまに見ますよ。天才アヤボンやめてください。天才アヤボンやめて。なんでもちょっと言い過ぎましたね。さあ、ということで多分もうそろそろ終わると思いますので締めに入りますが、今日はですね、ケイズ公演三春の生誕祭でございます。ぜひ劇場に来られる方は、劇場で配信を見られる方は画面越しでお会いしましょう。よろしくお願いします。足は痺れてないよ足は痺れてない、正座してないから今普通に座ってる。はい、ありがとうございます。674です。それでは劇場でお会いしましょう。またねー。